よろしいですか。はい、お願いします。はい、時間になりました。皆様、お忙しい中、お集まりいただきまして、誠にありがとうございます。本日、司会進行を務めさせていただきます、ソワ市の日本研究センター長のギギ・ファビオと申します。皆様、最後までどうぞよろしくお願いいたします。Good afternoon and welcome to SOAS for the Sir Peter Parker Award for Spoken Business Japanese. My name is Fabio Gigi, I'm the chair of the Japan Research Center. This year marks the 32nd time that we host the award, and after several years of pandemic disruption, we are very glad to be back here in the Brulé Gallery Lecture Theatre. Sir Peter Parker Spoken Business 日本語賞は1990年にイギリスの実業家で第二次世界大戦中にソワスで日本語を学ぶことに選ばれたダリッチボイスの一人であるサー・ピーター・パーカーの提案に基づいて設立されました。この賞はロンドンの Japan External Trade Organization JETRO とロンドン大学の School of Oriental and African Studies によって主催されています。 We thank everybody who has contributed to the success of this awardand to the sponsors who have generously provided the prizes. A special thank you also goes to the August panel of judges and interlocutor who make the difficult decisions on who will win the prizes. では、今日のスケジュールを紹介いたします。So we have the finalist speeches first from 3 to 5:30. Then we have a raffle draw followed by the awards ceremony and a reception, a konshinkai, on the ground floor of the Brunei Gallery. And please don't forget to switch off your phone. 携帯の電源を消してください。じゃあちょっとだけカラーコードを説明させていただきます。So who is who? You can recognize by the color of the badge. Red are sponsors and supporters. Blue are the judges, the interlocutors, the timekeepers, and the MC. Green are the finalists, and yellow is the general staff. では今日のファイナリスト一覧で紹介いたします。Our first speaker is Miss Hannah Robertson, followed by Miss Valentina Spitale, followed by Miss Miriam Starling, followed by Miss Caitlin Rollison. Then we have a short break. ちょっとだけ休憩を入れてからまた、はい、続きまして。The finalists are Mr. Bertie Robertson, Miss Jacqueline McGinn, Miss Yuet Tung Suen, and Miss Anna Papai von der Wist.それでは審査委員会をご紹介いたします。I will introduce briefly the judges panel, which is led by Mr. Yasuyuki Okazaki from the Embassy of Japan in the UK. Followed by Ms. Mitsue Uchida Finch from Access Appointments Consultancy. Followed by Mr. Hans-Jörg Hinkel from Mitsubishi Electric Europe.Followed by Mr. Hitoshi Ota from the Japanese Chamber of Commerce and Industry in the UK. And our very own Professor Nana Sato Rosberg from SOAS. 続きまして、インタロキターをご紹介させていただきます。We have as interlocutors first Ms. Keiko Cummings from Chapa Seed.And Ms. Shoko Ueda from Kyodo News. And as before, our timekeeper is Mr. Tomoya Yamaguchi, also from South. Thank you. The prizes
I will not ちょっと読み上げる必要は読み上げる時間はありませんので、はい、スポンサーはこちらでご覧になってください。So this is the first prize, the 一等賞。We have a wonderful selection. You can see the price over there. 本当に素晴らしいご商品が、いっぱい置いてありますので、休憩の時もご覧になって、ください。Ni Tōshō, the second price range, similarly, broad range of different wonderful things, and we really cannot thank our sponsors enough for providing us with this wonderful opportunity to hand out these prizes at the end of today's competition. それでは第3等賞もございまして、もう本当にご覧のスポンサーに深く感謝しております。And of course, there is a special prize. Special prize もございますので、はい、こちらご覧の通りです。And we also, of course, are very happy to hand out a gift for everybody who participates in the competition today. And these are the prizes for the remaining finalists.We thank our sponsors. You can see a broad range of organizations, RICO, the Japan Center, Access Appointments, Zoom Japan, Badges, the British Association of Japanese Studies, JR Central. I won't read all of them, but of course also the Embassy of Japan have contributed to a wonderful table of prizes. There is also a prize for the audience.観客にとってももちろんご賞品はありますので、それはラッフルまで お待ちください。こちらはラッフルのご賞品です。So we have also wonderful prizes for the raffle. You can see again a very interesting range of things. We're very interested in the sake.And also, of course, having dinner at the Sagamiya, which is always a wonderful opportunity. So please participate in the raffle, and you will be able to maybe pick up one of these prizes. はい、では第32回のサー・ピーター・パーカー・スポーケン・ビジネス日本語賞を開始させたいと思います。Without further ado, can I ask our first contestant...Miss Hannah Robertson onto the stage. And the title of her presentation is Leveling Up, Sharing Solutions for a Shared Dilemma. はい、どうぞ。皆さん、こんにちは。ハンナ・ロバートソンと申します。現在は毎日新聞のロンドン支局で常習として働いてましたが、今年の8月までは中日新聞の方で同じ仕事をしました。新聞の仕事でイギリスの経済政策をイギリスの経済政策を理解することが必要で、この政策と日本語関係を考える機会もたくさんあります。本日は日本とイギリスのビジネス業界に共通している課題について話したいと思います。イギリスと日本の共通点というと、もしかして最初に思い浮かぶのはどちらも島国のことなのでしょうか。そしてもう一つの共通点は、どちらも経済が大都市に集中していることです。両方の国の首都圏だけで GDP の約 20% を占めます。イギリスでは最近この不均衡が注目されています。改善することが企業や政治家の大きい目標となってレベリングアップと呼ばれるようになりました。皆さんはレベリングアップという表現を聞いたことありますか？直訳するとレベルを上げるという意味で、ゲームなどに出てきそうな表現ですが、実はボリス・ジョンソン元首相の看板地域活性化の政策の名前です。イギリスでは珍しくて、野党も与党も両方支持して、国民の中でも大人気です。
企業にとってレベリングアップの利点は、地方の方の営業費の低さや人材プールが拡大することなども含まれています。イギリスでは、特に北の地方では、産業革命に掴んでいた工業などの衰退のせいで、景気が長年低迷しています。あそこに住んでいる若い人は、当たり前のように仕事のために地元を出ないといけない意識を持っています。日本で似ているような状況を自分の目で見ました。私はジェットプログラムに参加して、5年間、宮崎県にある小さい町高鍋町に住みました。宮崎県は陸の孤島と呼ばれることもあって、農業や観光などの一部の業界が盛んでいますが、就職の機会が限られています。私の友達と同僚の中では、本当は宮崎から出たくないのに、就職のために生まれ育った場所から離れて、東京や外国に行った人も多くて、とっても優秀な人材なのに、個人状況のせいで宮崎県に残らないといけなくて、能力以下の仕事に従事している人も少なくなかったんです。いろんな業界の会社が宮崎に移転すると、このつらい選択肢をする必要がなくなって、このような人たちはより効率よく働くようになると思います。しかし、宮崎県に住んでいる人はのんびり働くイメージがあって、沖縄県のウチナタイムと似ているようなヒューガー時間ということもあります。確かに宮崎弁では、ひんだれたやよだっきみたいな、めんどくさいと疲れたを表す言葉が多いですが、実は宮崎県民は忠実で温かい、前向きに問題解決ができる人々です。レベリングアップのもう一つの利点は、国内の働き方の豊かさを受け入れることによって、企業はもっと多様性を受け入れられるようになって、グローバル展開や海外進出にも役立てると思います。このような経営戦略を選択している会社が最近増えています。信用調査会社帝国データバンクによると、2022年に本社を首都圏から地方に移転した企業の数は335社でした。これは過去20年で最も多いらしいです。特に注目されているのは、人材派遣事業などを展開している会社パソナです。パソナは2020年に本社の収容機能を兵庫県の淡路島に移す方針を発表しました。現在は約350人の社員が淡路島に働いています。社員は美しい自然に囲めながら、もっとゆっくりと家族に時間を過ごすことができます。会社の方では、東京のままだと高い給料でも獲得にくかった優秀 IT エンジニアなどの人材を引き寄せているという効果もあるそうです。しかし、パソナみたいな会社にとって難しかったことの一つは、地方自治体とすでにその地方にある企業を納得させることだったみたいです。そこでイギリスの政策は参考になるかもしれません。レベリングアップ政策の中心的な手段はレベリングアップ基金です。この基金を通して政府は110億ポンド以上の投資を地方自治体に提供する予定です。地方自治体はインフラ整備や教育などのその地方の経済発展に一番適切な手段のために投資を使います。多くのイギリスの地方ではお互いのニーズを理解するために地方自治体と企業の代表者は頻繁に会議をしたり官民連携などを推進したりします。日本では古くから首都圏が経済の中心で、この意識を変えるのは時間がかかると思います。イギリスではレベリングアップという覚えやすくてキャッチな言葉で国民の地域活性化の印象が高揚になりました。宣伝活動でもイギリスの経験は役に立てると思います。
イギリスは日本から学ぶべきこともたくさんあると思います。先月スナク政権がキートナ地方とロンドンの結ぶ予定だった高速鉄道 HS2 のマンチェスター延伸の中止を発表しました。国民も企業もレベリングアップの将来に対する疑問を持ち始めています。私の意見では、この不安定の時間でイギリスの企業は自力で成功した日本の企業の例をよく勉強した、企業自体がレベリングアップの先頭に立つ方法を考える方がいいと思います。高速鉄道の面でも日本の知識は役に立てると思います。新型コロナウイルス感染症やウクライナ戦争などの想定外の事態が増えているような中で、高齢化が進んでいる社会で経済を一つの大都市に集中することは企業にとって大変危険です。イギリスと日本は同様の問題に直面しているので、これからレベリングアップでもっと協力するべきだと思います。お互いの経験と意見を共有することはきっと有益になります。最後にもう一つのレベリングアップの利点を考えてみてください。日本の企業はイギリスのレベリングアップに積極的に関心を持てば、ロンドンの外にある新しい投資の機会を発見する可能性が高くなるのではないでしょうか。イギリスの企業も同時に日本の地方の魅力を発見することができたら、両方の国の経済の未来が明るくなると思います。では一緒にレベリングアップしましょうか。ご清聴ありがとうございます。花さん、トップバッターでお疲れ様でした。ありがとうございます。宮崎県にいらして、面倒くさいという言葉があるということだったんですけど、はい、このスピーチコンテストも面倒くさいと思って何回もやめたくなったりしなかったですか？はい、まあ、確かに練習する途中ではもう私これができるかどうか自慢を失ったくなった時もあったんですが、まあ、結局私もレベルアップしたいので、最後まで頑張りたいと思いました。はい、日本とイギリスは似てるところがあるとおっしゃってたんですけども、はい、宮崎に住んでいたということで、宮崎に似ているイギリスの都市って言ったら どこか思いつくとかありますか？はい、実は西都市という都市があって、であそこには古墳時代からずっと残っているサイトバルというところがあって、でイギリスも古墳が多いので、あそこに行くと本当にサルズベリーとかストーンヘンジの近くにあるような感覚があって、あそこは本当にイギリスに似ていると思います。はい、ありがとうございました。じゃあ引き続き花さんに質問させていただきます。政府がですね、イギリスの方はこのレベリングアップにこう基金を作って自治体に投入してという、この政府からこうやっていくような政策というのは、正直花さんから見て正しい方法だと思いますか？それとも今行われているように企業が自分たちの力で進めていくっていうのが正しい形だと思いますか？私は両方が必要だと思います。レベリングアップの特徴は、企業だけがすると、その地方の施設などとか交通とかが、それがないと企業は成功できないと思いますが、地方自治体とかそういう公民館はあまり企業のニーズわからない時もがあるので、両方対話しないと一緒に進まないと、この計画は失敗になると思います。このイギリスで生まれたレベリングアップっていう政策で言葉、これ日本にこう導入するというか、日本にもそういう概念コンセプトとかを根付かせるためには、日英でどういうなんか取り組みができると思いますか？まずはお互い の民間と公務員 の代表者が会話できる協議会など
を作って、でそれから何かの一緒にレベリングアップを目指す機関とかを作ればいいと思います。それで宣伝活動とか、まあ、お互いの地域活性化の活動を見学できる訪問とかいろんな形でから始めて、それから少しずつ国民に紹介する、日本の国民に紹介する取り組みはあると思います。ありがとうございます。ございます。あ、もう一問だけいいですか。あ、はい、いいです。高鍋にいらしたということで、自然豊かですごくいいところだと思うんですけれども、やはりその花さんがご指摘されたように、人口は減っている、財政が厳しいっていう現状があると思うんですね、はい、でイギリス の, その地方都市もやはりそういった財政難っていうのにこう直面してると思うんですけど、政府はこういう地方都市に対して、先ほどもおっしゃってましたけど、なんかその高速鉄道をこう廃止するという案を出したりっていう、はい、どうもなんか逆行しているようにも見えるんですけど、花さんは今のこの政府 の, 高速道路中断とか地方を少し軽視したようなそういう政策についてはどう思われますか。はい、今、まあ、スナック政権がやっていることは大間違いと思います。ボリス・ジョンソンと私は今意見が合わないところが多いですが、このレベリングアップだけではちょっとボリス・ジョンソンのことを尊敬します。本当に国民の中でこのレベリングアップというコンセプトをみんなに紹介して、で今はちょっと逆に言ってるのは本当に間違いので、次は堂々とが勝つ可能性が高いので、キアスターマとかはレベリングアップの次の段階まで、まあ、それができたら嬉しいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、続きましてヴァレンティーナ・スピタレさんのお願いします。はい、皆さんこんにちは、よろしくお願いします。私は言葉の仕事をしてます。言葉にはすごい力があります。皆さん、言葉の力について考えたことがおありでしょうか。日本に言霊という考えが存在するほどです。昔声に出した言葉にその内容を実現する力があると信じられていました。面白いことに、私の国であるイタリアには逆の考えがあって、幸運を祈ると反対のことが起こるという迷信がありますので、今でもグッドラックの代わりにあえて狼の口の中へと言います。皆さん言葉にはどんな力があるでしょうか。まず伝える力ですね。これはビジネスにとっても大切なもので、例えばスローガンやキャッチコピー、企業理念やビジョンなど、このようなものの重要な役割を考えればよくわかります。そして心に触れる力があります。人と人をつなぐ素晴らしい力です。しかし言葉には人を不快にして、時には人を傷つける力もあります。無意識でも相手に嫌な思いをさせることがあります。ですからそれぞれの人格を尊重するとともに、言葉を意識して配慮することが非常に大事です。そこで今日は皆さんと共にインクルージブランゲージについて考えたいと思います。近年職場やビジネスコミュニケーションの中でも、イクオリティやソーシャルインクルージョン、つまり人を平等に扱うことや、
誰も排除されない社会を目指すことといった概念が重視されています。その一環としてインクルージブなランゲージは大事な役割を担ってますが、課題も多くて、特に多言語コミュニケーションの場合は文化や言語の違いによってさまざまな挑戦が発生します。私はさまざまな分野で翻訳の仕事をしていますが、職業柄でも、インクルージブな言葉を使うことに関心を持ってますます意識するようになりました。翻訳者は魔法使いのようなもので、言葉の上辺の形を超えてそのエッセンスを抽出して全く違った言葉に変身させなければなりません。そこで、マニュアルやガイドラインに従うだけではなく、相手に疎外感を与えない一人一人の違いを包み込むような、真の意味での包摂的な言葉を使うにはどうすればいいでしょうか。自身の経験から具体的な例を皆さんと共有して考えるきっかけになればと思います。まず視点の違いのせいで見逃してしまうものがありますね。人の立場に立って考えてその気持ちが分かるのは簡単なことではありません。この前グローバルに展開している企業の社内向けのニュースレッターをイタリア語へ訳す依頼を受けました。そのニュースレッターは人権の尊重と人種や国籍による差別の撤廃を呼びかけるものでした。それで翻訳原稿を読んでみたら引っかかった言葉が一つありました。それは外国人です。目に留まってあれと思ってしまいました。文脈は多様性を認めて外国人の生活習慣を尊重しましょうのような内容でした。私は長年外国人の立場で生きてきましたので、外国人という言葉にはちょっと敏感かもしれませんが、皆さんいかがですか？人種差別問題への意識を高めようとしているニュースレターで、使うには適切だと思われますか？日常的に普通に使う言葉ですし、別に悪口でもありませんが、職場のメンバーが一人一人と向き合うべきで、一括りにして区別してはいけないというメッセージを伝えようとしているのに、このような二項対立的な表現を使うことでちょっと説得力が失われてしまうのではないかと思います。そして何よりももしイタリア語や英語へ直訳すれば、きっと読み手に違和感を抱かせてしまうでしょう。ですからフォーリナーズのような表現を避けて、他の国々から来た人のような表現を使うことにしました。また最近ソジ SOGI つまりセクシュアルオリエンテーションとジェンダーイクアリティに関する言葉への意識が高まってますね。日本語では性的少数者、性的マイノリティ、という表現もよく目にしますが、英語では LGBT や LGBTQ プラスのような包括的な用語が今一般的になっています。考え方や感じ方が時間とともに変化して、それによって用語も変遷しますので、当事者の気持ちを第一に考えて柔軟性を持っ
って合わせることが大事です。両言語の文化背景や最新動向に通じてなければ今の感覚には合わない言葉を使ってしまう恐れがあります。しかし分かりづらい用語やアルファベット略語ばかりを使うとコミュニケーションに支障が出てしまいますので、バランスを考えながら効果的なコミュニケーションを目指して取り組む必要があります。私は普段、性的少数者を、LGBT のような表現に訳して、いますが、 LGBT という用語は日本語にも浸透してきてますね。新たな用語が広く認識されることで当事者への理解が広まっていきます。皆さんはどれを好んで使っておられるでしょうか。さらに変化といえば性自認に対する意識の例も挙げられます。私はよく日本の企業のアンケート調査を翻訳する案件を受けてますが、必ず性別に関する設問項目が設けられていますね。数年前までは回答は男性か女性か2択しかありませんでした。私は生まれた時に割り当てられた性別に違和感を持つ回答者に配慮して翻訳会社の同意のもと属するジェンダーを教えてくださいのような言い回しを採用して訳すこともありました。でも最近になってその他や回答しないという選択肢が含まれるようになって異文化認識による変化が見受けられます。つまり違う考えや価値観に触れることで固定観念にとらわれず違う視点に気づくことができるということですね。日本語と英語などを比較することで特徴や違いから新たな気づきが生まれて視野が広がって理解も深まります。相互認識を深めることはよりインクルージブで円滑なコミュニケーションにつながると思います。多様性を尊重する心を持って今はお互いに理解し合うことは今話題の AI にはできないのですね。皆さん、人を尊重する気持ち、異文化を理解する気持ち、そしてインクルージブなコミュニケーションを目指すことの大切さについて考えるきっかけになったなら嬉しいです。ご清聴ありがとうございました。バレンティーナさん、お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。日本語で夢を見たり寝言を言ったりしますか？はい、します。今は少なってきてますが、日本に住んでた頃は当たり前のように、でも今でもちょっと独り言時々日本語が出てきますね。イタリア語と英語と日本語ができると思うんですが、はい、日本語ってどんな言語ですかって聞かれたらどんなふうに説明されますか？美しい言語です。私、日本語に魅力されたっていうか、その音自体、発音自体、あと漢字の面白さ、勉強しない、全く理解できないとか、だから努力が必要な言語、言葉だけど、覚えたら達成感もすごい言葉です。ありがとうございます。じゃあバレンティーナさん、はい、生まれ変わったら日本人になりたいですか？いや、私もしかしたら、前世日本人だったかなと時々思います。できればね、選択できたら日本人になれたら嬉しいなと思います。日本の言語を、ね、たくさんお仕事を使ってるってことで、
いろいろ触れられてると思うんですけど、一つだけ好きな言葉を教えてくださいって言ったら何でしょうか。今思い浮かんだのは思いやりです。まあいろいろありますが、そうですね、もちろん思いやりの心を持って、そういうね、調和してみんなと一緒に平和で、暮らせばどんなにいいことか、と思います。ありがとうございました。ありがとうございます。バレンティーナさん、よろしくお願いします。はい、こちらこそ。私は、ロンドンに来る前にイタリアのローマに赴任してたので、非常に そうですか、インボカルルッポの話を、狼の話をされてなんか懐かしく思いました。そうですか、はい、よかったです。でやっぱり言葉を使うこの記者の仕事をしているので、お話すごく興味深く聞きましたし、なんかそうだなと納得するところも非常に多かったんですね。よかったです。で私たちも新聞記事、原稿を書く上でですね、非常にやっぱり今言葉に対してものすごく神経質になっていますし、この言葉を使わなくするとか、今まで使っていた言葉を使わなくするっていうこともあるんですが、やっぱりこうあまりにその言葉だけにこだわってしまうと、時々こう日本社会でもよく見られるし、ソーシャルネットの世界だとよく見られるんですが、はい、ちょっと言葉狩り的な、要するにその言葉を使った人を攻撃するとか、はい、なんか言葉だけがこう責められるっていうような現象も起きるのかなと思っていて、うん、そういうことに対してはどう思いますか。なんか言葉に対して非常にセンシティブになりすぎて、逆にその言葉本来の持つ意味を理解するという動きがこう減ってしまうというか、それに対してはどう思いますか。そういうところもありますね、確かに。だから使ってる人の気持ちが見えないから、形だけ見えてきて、あとまあソーシャルメディアの特性によって人を攻撃するのは簡単なことになってしまっているので、だから悪く思ってしまう傾向があります。だからそういうちょっと敏感になりすぎる傾向も見られると思いますが、まあ、やっぱり時間をかけて、そういう当事者の気持ち、やっぱり大事にかくこの言葉ちょっと聞いたら嫌ですとか、こういうね初心者と呼ばれるのはちょっとあまり気持ちよくないとか、そういうこと言われたらもちろん聞かなければ、耳を傾けてくなりませんが、そういうね、これを使ってはダメ、あれも使ってはダメ、そういうことばかり、気にするといいコミュニケーションができなくなってしまうので、やっぱり、難しい問題ですね。もう一問だけ質問させていただきたいんですけれども、日本の企業の、まあ、アンケート調査だとか、はい、その日本語を、まあ、イタリア語に翻訳されるという仕事もされてると聞いたんですけれども、はい、やはりこう例えば LGBT に対する考え方とか、あとそのインクルーシブっていうものに関しても、こう日本はどうしてもやっぱり遅れているというふうに感じますか。それはどういったところで感じますか。やっぱりちょっと遅れてる、日本的な考え方のせいかもしれませんが、ちょっと時間をかけて、変化を進める傾向、私個人的に、そんなふうに見えますけれども、やっぱりインクルーシブなランゲージ、言葉についてもそうですし、あとイクオリティ、ジェンダーイクオリティの問題もそうですし、でも私変化があることに、まあ関心を持って、変化があることがいいことなので、なければそれが問題もあるからこそ、まあスピードはもうちょっと早く進めればいいな、時々考えるかもしれませんが、やっぱりそれ日本なりの、速さスピードが時間が必要かもしれませんので、そういう外からこうしなさいしなさい、言ってもあまり、効果的ではないと思いますので、はい、はい、
かりました。発信力のあるメディアとして頑張りたいと思います。ありがとうございます。よろしくお願いします。どうも、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ごめんなさい、タイトルを読み上げることを忘れてしまいまして Translating Inclusiveness Looking Beyond Words to Build Awareness でした。すいませんでした。はい、続きまして Miss Miriam Starling Please come to the stage。 タイトルは Recontextualizing おもてなし The Benefits and Disadvantages of Japanese Hospitality Culture in International Business。しますね。はい、皆様こんにちは。国際交流基金ロンドン文化センターのミリアム・スターリングと申します。国際交流基金で働く前に大分県庁で国際交流員として3年間働いていました。仕事の一部として大勢の聴衆の前に立って司会をしたり通訳したりするのは仕事の一部するのは珍しくはないんですが、自分の意見をスピーチの形にするとちょっと慣れていなくて少し緊張しておりますので、はい、しかし私の下手な日本語をお聞きになる方の多くはおもてなしというコンセプトを大事にする日本人ですので、どんなに私が日本語などを間違っても優しく最後まで聞いてくださるだろうと信じています。お願いいたします。今日は日本のおもてなしについて発表いたします。特に独特の特徴のある日本のおもてなしのセンスは国際的なビジネスの世界ではどのような役割を果たすのかというテーマを検討します。まず日本のおもてなしは一体何でしょうか。日本のおもてなしという接待のセンスは世界中に知られています。相手の気持ちや要望を考え心を込めて丁寧にもてなすように一生懸命頑張るということは日本人にとって義務のようであります。日本語で会話する際いつも話し相手のポジションを考えそのポジションとの敬意のレベルを考えなければならず、自分の話し方を適切に合わせることもおもてなしの種類だと言えるだろうかと私は思います。その敬語の存在を通じてもおもてなしが見られるので、日本語自体にもおもてなしというコンセプトが染みていると言えます。ビジネスの世界でも相手を経営するために習慣を守って行動することは多くの日本人にとって不可欠な義務だと言えます。ビジネスメールを書けば必ず敬語を使うこと、オフィスに来客があればきれいなコップに注いだコーヒーやお茶を出すこと、数えきれないほどのビジネス世界におけるおもてなしを示すための習慣があると思います。もともとおもてなしの言葉の語源は茶道の世界から来たそうです。茶道にはゲストを迎えるために一連の行動を行います。現代の日本のおもてなしも固まった習慣に基づくと言えます。そのおもてなしは国際ビジネスなコンテクストではどのようになりますか。まずは日本のおもてなしのセンスは日本の特有なものですが、おもてなしというコンセプト自体は日本しかに存在しないわけではありません。どの国でも相手を敬意するのは大事にされていると思いますが、敬意の示し方はコンテクストと文化により異なります。国際ビジネス世界では外国の相手に敬意をするのは必要ですが、自分の国のおもてなしのセンスをそのまま持ち込むとちょっと危険になるかもしれません。例えば日本では名刺を渡せばできればできるほど相手の名刺より下に回そうと日本人みんな頑張りますね。私国際交流になる前のオリエンテーションでは日本の名刺の渡し方教室までがありました。
私と同僚は何回も何回も何回もお互い相手の名刺を自分の名刺を下に回そうと練習して練習してトレーニングを受けました。でも日本のことをあんまり知らない外国人にそうしてみると外国人にとって意味が全くありません。国際的なコンテクストの場合は時々日本のおもてなしのパワーが少し減ってしまいますね。もちろん日本のおもてなしは国際的なビジネスの世界では利点が多くあります。来客として大事にされていて接待される気持ちは安心させますから。しかし海外組織とのビジネスの際そのまま柔軟性のないおもてなしの習慣は誤解などを生む可能性は高いのかと高いではないのかと私は思っております。例えばちゃんと習慣を固く守る日本人とビジネスのやり方がカジュアルであるイギリス人と のビジネスの取引の場合です。日本人職員の固定した非常にフォーマルなやり方はなり方に対して時々冷たいとイギリス人は批判してしまいます。その場合日本人のおもてなしの気持ちに関わらずカジュアルな雰囲気を作り相手をリラックスさせようとすることがおもてなしと定義するイギリスのコンテクストでは日本のおもてなしが失礼として見えてしまう恐れがあります。イギリスではもともと固まったイギリス式のおもてなしの方法があるわけではありません。なので日本の組織がフォーマルを好むと考えて日本組織とやり取りをする際日本のおもてなしのセンスに合わせてできるだけフォーマルなやり方をしようとします。しかし日本のおもてなしの場合大体の場合において日本式の決まった行動があります。例えば来客にお茶を出す際応接室に入ったら失礼いたしますということ、他の組織の方にメールをする際最初にはお世話になっておりますと書くこと、この決まったビジネスマナーを身につけるために日本のビジネスおもてなし教科書までがあります。日本のおもてなしはまるで儀式のように決まっていて変えづらいだと思います。私の心理の話ですがイギリス人の友達が日本の大都市の市役所で国際交流員として働いていてあるイベントのためにイタリア人の来客が来ました。彼女はそのイタリア人の来客をアテンドしました。帰国する前の最後の夜リセプションがありました。皆様がご存知のように日本人がリセプションを開催するとき長い開会の辞閉会の辞をするのは普通ですね。なおもちろん日本のおもてなしのルールによると開会の辞をする相手に敬意を示すために話し終わった時に初めて乾杯しますね。でも開会の辞の途中で課長が彼女に慌てて聞いてどうしよう開会の辞がまだ終わってないのにイタリア人がみんな飲み始まったよなんかもうやめてと言ってくれないでしょうかって彼女に言いました。もちろんそうすると日本のおもてなしを守ることになります。でもそのイタリア人はそのルールが知らずイタリアのおもてなしのルールによって行動していました。その上飲酒を無理やりやめさせればイタリア人は恥ずかしいと思いさせられるかもしれません。それは来客に対して逆に失礼になるのではないかと私は思います。日本のおもてなしルールに違反していますがイタリア人は失礼なことをするつもりは全くありません。イタリア人の来客の行動を日本文化のコンテクストから見るとダメですが国際的な考え方を持ちイタリア人の意思を指して受け入れればいいのではないかと私は思います。ジャパンタイムズの記事でフィリップ・ラゾーという記者は日本人はおもてなしに対して傲慢だと書いています。日本のやり方はベストなので海外の皆様も従わないといけない、ゲストを歓待するよりホストの気持ちの方を大事にしているとだと言っています。でも私はそうでは思いません。
日本人は若い頃から敬意を示すのは常に大事という思いが強いように感じます。店に入ったらいらっしゃいませと言われること、従業の前に起立礼の習慣、人に敬意を示すための決まった行動は非常に消しにくく無意識にしてしまっているのではないかと私は思います。日本のやり方はベストと思っているわけではなく、海外のコンテクストになったらどうすればいいか分からず、日本のやり方をそのまましているわけです。しかし、ビジネス世界では印象は大事です。日本人の意思は敬意を示すにしても、冷たいとか柔軟性のないというラベルが貼られたら、海外ビジネスするのは難しくなります。ですので、海外組織とやり取りする際、おもてなしの行動を少し柔軟化させることが日本組織にとって必要だと思います。日本のおもてなしの先生、私には憧れがあります。ビジネスのお客様が大事にされていると感じるなら、日本とのビジネスのやり取りが素晴らしい印象を持つので、おもてなしはソフトパワーがあると思います。ですので、そのおもてなしというコンセプトを国際的な舞台に向けて調整したら、日本のビジネスパワーがもっともっと向上するのではないかと私は思います。今日ご清聴いただきありがとうございました。ミヤンさん、ありがとうございました。おもてなしのために名刺の交換の仕方とかお辞儀とかお茶の出し方とか本当苦労されたと思うんですけど、今ミリアムさんにとっておもてなしという言葉は大好きな言葉ですか、それとも嫌いな言葉ですか。いや、癒される言葉だと思います。例えばイギリスだったら、例えば迷子になったら駅に行って店員になんか道を聞くのがちょっと心配してて、迷惑かけるかなって。でも日本の場合はおもてなしのセンスがあるので、店員に質問を聞いたらすぐに5分ぐらいの情報をちゃんと説明が聞いてしまうので、いつもおもてなしがあるので、なんか私のバカな質問、下手な日本語で聞く質問なん多くあってもなんかいつも優しく対応してくれるので、個人的な経験から言いますけど、おもてなしというコンセプト大好きです。ありがとうございます。じゃあ生まれ変わったら日本人になりたいですか。いや、多分私の同僚は賛成しますが、私日本のマナーを守るのが苦手なので日本人になったら傑作の日本人になってしまう恐れが高くはないでしょうかと思います。そして私も背が高くて、日本に住んでいた時あまり靴も買えないし、それは問題になります。まあでも日本に住むのはいいし、温泉文化があったらいいので、まあ生まれ変わったら日本人でも慣れたらいいかなと私は思います。最後に一つ、このスピーチ大会に応募しよう、挑戦しようと思ったきっかけは何ですか。実は私のんきしすぎて申請しました。なんか楽しそうだから、まあ、申請したらと思って、で最後ゆうべはどうして私はそのコンテストに申請しましたのかって、特に前のバレンティーナさんのすごい上手な日本語を見てやばいと思って、皆さんの前に立ってシーンになったらどうしようって、でもいい経験になろうかなと思って、そして自分のことをチャレンジしたいと思って、まあ今はちょっと後悔してしまいますが、結局にイベント終わったらリセプションを楽しみにしていますのでそのようなのんきの気持ちで申請しました。すみません、長い答えになってしまいました。ありがとうございました。ありがとうございます。大分では温泉結構楽しみましたか。はい、温泉週1回2回ぐらいいつも行きました。友達とかと時々県庁の方と一緒なるほど。おもてなしがね、すごくその日本の文化に根付いているものだというのは私たち日本人も肌身に感じて思うんですけれども、ちょっとビジネスのマナー、例えば名刺の渡し方だとか、その
来客をもてなす、あ、来客っていうかその仕事の世界っていうと、これなんかちょっとおもてなしというのとビジネスマナーっていうのがちょっと、うん、あの、うん、考え方が混同されてるのかなと思うんですが、うん、あのどうでしょうか。微妙ですので、私もスピーチを書くときも同じ心配になってしまいましたが、でおもてなしの意思はなんかお客様を安心させることで、ビジネスマナーも同じ行動を何回もあの儀式のようにしたら、あの客様もじゃあなんかその人はなんかやり方などを分かっ、なり方などが分かって私安心しますという気持ちになるので、ちょっと似てるのかかなと思いましたし、そしてあのもてなしという言葉私の辞書にも出てこないから、あ、ちょっと柔軟性がありますね、なんか私のスピーチのためにちょっとあのビジネスの舞台に向けて調整しようと思いましたので、あの自分勝手ですが、あの、はい、そうです。例えばですね、こうイギリスに来た時に、私たちが外国人としてイギリスに住んでいる時に、やはりこうイギリスにはイギリスのビジネスマナーがあるなっていうふうにも感じるんですね、うん、だからこれはまたおもてなしとは違う。それはイギリスのおもてなしのセンスです。あのさっきあのカジュアルのマナーって言いましたけれども、意味はイギリス人にとって、まあ、一般化すぎかもしれないんですけど、私はイギリス人としての、あの経験の、 あの経験から見ると、イギリス人はフォーマルのことを怖がっています。今日も私震えて怖がっています。あのですので、イギリス人のおもてなしのやり方は相手をとてもカジュアルな雰囲気を感じさせるように頑張ります。ですので、例えば日本に、応対室に入ったら、急にとても綺麗ななんかお茶が急にあのそばにあの現れて、なんかすごいフォーマルな感じですけれども、イギリスの場合はなんかティーバッグがそのままあの入ったまま、あ、すみません紅茶は大丈夫よねってみたいなあの態度であの上げて、で逆にもう日本人から見るとちょっと失礼、なんかあんまりあの客様を尊敬しないというように見えますけれども、私思うのはそのイギリス人は、あ、その人はシャイですから、私はフレンドリー、なんかあの間違っても許すっていう感じをあのその人を感じさせようと頑張りますので、それはあのイギリスのおもてなしで、もちろんおもてなしと呼ばないんですけれども、あの私あのから見るとイギリスにはこのようなおもてなしのセンスがあります。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、続きまして、Ms. Caitlin Rollison, please come to the stage. タイトルは Leading Locally, Local Government and Leadership in Japan and the UK です。こんにちは。先ほどご紹介を預かりました、ロリソン・ケイトリンと申します。本日は日本とイギリスの地方自治体とリーダーシップについてお話ししたいと思います。本題に入る前、まず皆様へ質問させていただきます。皆様はイギリスの首相はもちろん、ロンドンにお住まいの方々も、ロンドン市長であるサディック・カーン氏もご存知かと思いますが、皆様はお住まいのカウンセルエリア、いわゆる行政区の所長のお名前はご存知でしょうか。ご存じない方もいらっしゃるだろうと思います。実は私はイギリスの行政に関わる仕事に勤めておりますが、私も最近まで分かりませんでした。イギリスの自治体はなぜこのように存在感が薄いかというと、政府が中央集権体制で形成されているからだろうと思います。本日のスピーチではイギリスと日本の行政の違いを紹介し、自主性と民主的という2つのキーワードで日本の自治体の優位性についてお話ししたいと思います。またさまざまな行政で先駆けになっている日本の自治体の優位性についても、ちょっと失礼しました述べていきたいと思います。
皆様にはこのスピーチを通じ両国の行政の違いについて少し考えていただければと思います。私が初めて日本とイギリスの行政の違いについて深く考えたのは2020年の春でした。皆さんも記憶に新しいと思いますが、コロナという未知のウイルスが猛威振る世界中の国々がどう対応すべきかと検討を重ねていた頃です。当時私は役場の職員として働いていまして、人口1万5000人の小さな町に住んでいました。役場は都市計画や交通などのインフラ整備を担い、福祉施設や教育委員会も運営していましたので、町の感染状況をすぐ把握し、ローカルレベルなコロナ対策を取ることができました。その一方、イギリスの地方公共団体は国の指示に従うしかなく、ローカルレベルの対策に取り組むことがなかなかできませんでした。地域別の外出禁止などの規制がありましたが、すべては国の判断で行われたものです。このように両国の対策に違いが生まれた原因の一つとして、最初の方に少しお話ししたイギリス政府の中央集権体制が挙げられます。イギリスでは1950年代から中央集権化が進む一方、日本では1947年に地方自治法という法律が訂正され、自治体の役割、国との関係、そして実施性が定められました。ではここからは先ほどご紹介した2つのキーワードで日本の自治体の優位性について述べていきたいと思います。1つ目のキーワードはその地方自治法で定められた実習生です。日本の自治体はイギリスと違い、各種税金の確認や収納、まちづくりの推進、社会福祉の提供など多岐にわたる役割を自主的に担っています。地域の状況に合わせて主体的な取り組みを導入することも可能で、例えば観光地はゴルフ場利用税、宿泊税、入園税などさまざまな税金を課すことにより、観光施設などのインフラ整備の財源を確保できます。また社会問題に対して革新的な取り組みを導入し注目を集める自治体もあります。例としてカーボンニュートラルの実現を目指し地域レベルの水力発電を推進する鹿児島県屋久島町や、子育て支援の取り組みと施設の自立で人口減少を止めた千葉県流山市が挙げられます。イギリスでは財政が逼迫する近年を背景として、自治体が国の基金をもらうため競争する現状がありますが、日本のように実習的に課税や政策づくりに取り組むことができましたら、基金のための競争ではなく社会の発展と問題解決により力を入れられることができるだろうと思います。2つ目のキーワードは民主的です。皆様はご存知の通り、日本では都道府県市町村の首長は市民の投票により選ばれた独任制かつ執行機関の責任者であり、市民と自治体の代表として国の政策を認める責任を担っています。いわゆる自治体は団体だけではなく選ばれたリーダーが存在し、市民のと自治体の代表として国の政策を認めています。コロナ対策の例に戻りますと、2020年に大阪府の吉村知事が積極的に感染状況と対策を発言し、同年5月には国の対策と異なる警戒基準大阪モデルに基づき感染防止対策緩和を発表しました。吉村知事は大阪府の故意となり、国と違う政策を推し進めることで大きな注目を集めました。近年マンチェスターやバーミンガムなどのイギリスの地方都市でも政治的分権化が一歩一歩進んでいます。2ヶ月前地方に行く予定の高速鉄道 HS2 が国によって中止された際、グレーターマンチェスターのバーナム市長は、私が住んでいる場所、私が代表を務めている場所の人々は交通に関して二級市民として扱われることがあるようだと述べ、地域の声としての役割を果たしました。もしイギリスの自治体でもさまざまな財源を生かし、実習的に政策等を検討し、
導入する実習性があったとしたら、マンチェスターのような地方都市の経済や交通機関はどのように発展していくのでしょうか。さて、これまでイギリス人から見た日本の自治体の優位性についてお話ししましたが、日本国内についても大事な実例になっている自治体があると思います。例えば世界経済フォーラムによりますと、日本の男女平等達成度合は約46カ国の中125位で、政治分野では約38位です。地域レベルで見ますと、約1700自治体の首長のうち女性はわずかの 2% を占めています。しかしそのうちの2人は東京都杉並区足立区の区長を務めており、人口100万人以上が住む自治体の代表として貴重な前例となっています。東京都の小池知事でも去年、男女平等参加基本条例において審議会などの委員構成を男女いずれの性も 40% 以上とするクォーター制を導入して、すでに達成しています。また G7 の国で同性婚が法的に認まれていない国は日本だけですが、自治体の6割ぐらいはすでにパートナーシップ制度を導入しています。このような自治体が日本政府にとっての大事な実例になることができると思います。以上、日本とイギリスの政策の違いや行政機構の構成の違いについてお話ししました。また民主的で実習性のある日本の自治体の優位性も紹介させていただきました。イギリスの政治的文献が進む中、これから日本の自治体、そしてそのリーダーとの関係を深めていけば、国際交流や政策づくりの面などでも有意義な機会になるだろうと思います。また日本政府が国内の自治体を見て、より積極的に社会問題と向き合うことができればと思います。ご清聴ありがとうございました。ケイトリンさん、お疲れ様でした。日本語は何年間ぐらい勉強されてますか？全部で、もう今年で10年です。日本語を学んでいて人生が変わりましたか？はい、簡単に言いますと変わりました。良くなりました？どうでしょうかね。失礼しました。なんていう、さまざまな、日本に行って、交換留学をして、日本での仕事も経験してきましたので、その面では、人生が変わり、すごくいい経験でしたけど、もちろんちょっとなんか自分にとって大変なところとか、コロナ中の時に日本に住み家族と離れて、すごく正直に言いますと辛い経験もありましたけど、本当に日本語を勉強して日本に行くことができて、よかったなと思っております。ありがとうございます。そもそも日本語を学ぼうと思った10年前は何がきっかけでしたか？すごくなんていうつまらない答えになってしまうんですけれども、特にきっかけっていうかが、なく普通に高校時代で、フランス語かスペイン語か、また隣の町にある大学に行って日本語を勉強すればどうっていうちょっと提案を受けて、じゃあちょっと学校出て日本語を勉強しますっていうことになって、でももちろんそれから日本語の勉強にはまり、例えば、字幕なしで日本語のテレビとかを見たりとか、なんか周りの人みんなフランス語とかスペイン語できますけど、私だけ日本語ですっていう、ちょっとなんか特別感があってすごく良かったです。じゃあ日本語を学んでちょっと特別な気持ちになれたってことの利点があったってことですね。すいません、ちょっともう一回。日本語を話せるっていうことで、はい、他の言語、フランス語とかイタリア語じゃない言語が話せるっていうことで特別感、そうだと思います、お得な感じがあったってことですね。はい、言語自体には特別感があったというよりも、やはりイギリスからスペインとかヨーロッパの国は行きやすいですけれども、日本行って日本語を生かして、なんか地方の観光とか英語メニューのないお店とか行ったりして、その面ではすごく特別感があって、なんかこれは
本当になんか活かせる言語だなと思いました。ありがとうございました。日本のその今先ほどですね、日本でお仕事もされてたってことなんですけど、はい、日本では地方自治とか行政に関わるお仕事されてたんですか？はい、その通りです。具体的にはちょっと、まあ、1年間ちょっとは茨城県にある町の町役場の職員として働いていました。皆さんも多分ご存知かと思いますが、ジェットプログラムの国際交流員という仕事でそれに勤めておりました。でその後はジェットを出て茨城県の観光物産協会に勤めておりました。今結構日本のその地方分権というか自治体のそれぞれ自主性とかいいところを語ってくれて、なるほどなって、なかなか自分が日本に住んでいると悪いとこばっか目立ってしまってそういうとこばっかこうちょっとつついて見ちゃうんですけれども、なるほどそういういいところもあるなっていうのはちょっと私も感じさせられました。一方で例えばその日本の行政、まあ、これは地方自治に限らずなんですけれども、良くない点というかここはちょっとダメだなって思うような点っていうのは働いてて感じられたことありますか？はい、スピーチの最後の方に少しお話ししたんですが、なんか日本はなんていう社会問題への取り組みとか何かの対策が、遅いというか、ちょっと変わるのが遅いっていうふうによく言われて、やはりはそれ、私もそれを経験して、単純に言いますと、テクノロジーの導入が遅くて、役場の働いてなんかファックスとかそういうものをよく使って、その具体的な面でも、または社会的な、例えば、同性婚とか国際交流の面でもやはりちょっと変わりたいんですが、後でやりますみたいな考え方を持っている人にあったりしていました、はい、よくわかりますすいません、ちょっといいこと言いたかったんですけど、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。では、少し25分の休憩を入れます。お茶とコーヒーは外で用意されてますので、どうぞごゆっくりください。はい、はい、時間になりました。ではファイナリストのプレゼンテーションの第2部に入りたいと思います。Mr. Bertie Robertson、Finding Value in a Deeper Understanding of Japanese Business Practices. どうぞ。皆さんこんにちは、バーティ・ロバートさんと申します。本日は日本のビジネス習慣をより深く理解することの価値についてお話ししたいと思います。まず冒頭、日本のビジネス習慣とはどういうものかを説明し、次にそのようなビジネス習慣に見逃されている潜在的な可能性があるということ、そしてそれはなぜなのかについて説明します。最後に2023年の日本のビジネス環境の展望と今後何ができるかについて簡単にお話しします。オックスフォード大学の23日本問題研究所で日本の社会学と経済学を勉強していたときに、
私が学んだ重要な一つは、日本式ビジネスと呼ばれるものを定義する多くの特徴、総合に連携し関連しているということでした。例えば雇用について考えてみましょう。終身雇用、年功序列型賃金、そして企業別組合は伝統的に日本型雇用の三本柱として挙げられてきました。これはいずれも欧米には普及をしておらず、さらに3つのうちのどれか1つを単独で欧米企業に導入したとしてもうまくいく可能性は低いでしょう。年功序列型賃金は終身雇用に存在して依存しており、転職が多いのが現状である欧米では機能しないでしょう。同じように近い将来に転職する可能性が高い欧米の社員にとって、企業別組合に参加するモチベーションは低いのではないでしょうか。このようにこうした制度の価値を理解するのには、エコシステム全体をしっかりと理解する必要があります。このような制度には多くのメリットがあります。おそらく最も重要なのは、欧米ではあんまり見られない長期的な安定性です。これは雇用の安定という形で現れ、それが信頼性の高さに伴う長期的なパートナーシップにつながります。欧米のビジネスパーソンはよく、日本の企業は長期的なパートナーシップを作れることができるのが良いと言っています。したがってなぜそうなのかをより深く理解することができれば、日本型雇用のいくつかの側面を西洋に取り入れることが可能になるはずです。昨今の欧米社会では、日本のビジネスに関する理解が浅いために、その潜在的な価値よりデメリットがばっかりが目立っていてしまうという残念な結果になっています。日本のビジネス環境が完璧だというわけではなく、例えば OECD のデータによれば、日本のワークライフバランスが最も悪い国の一つに分類されています。しかし日本式ビジネスが圧倒的に否定的な報道を受けることはを正当化することはできません。欧米メディアは過労死などの問題に集中し、実際よりも はるかに広範な問題 であるように見せています。こうしてメディアはより肯定的な報道を侵食して、日本の労働文化は客観的に悪いというステレオタイプを強化しています。それに私は客観的な経済指標を過度に依存することになって、日本から学ぶべきことを見落とす傾向があることを指摘したいと思います。日本の高度経済成長を迎えた70年代には、各国は日本の手本としていました。欧米の製造業がトヨタのジャスティンタイム生産方式を採用したものの時期ですし、80年代後半に欧米企業が改善という言葉を関心を抱くようになりました。しかし昨今日本経済が低成長の時代に入ってから、日本企業に欧米企業のような行動を特にコーポレートガバナンスの領域で取らせようとする動きがあります。日本人社員の転職率も増加しています。このようにグローバル化は継続的な
総合の意見交換というよりは、現在最も成長を示しているシステムのどちらかに合わせようという形で現れることが多く見られます。そもそもなぜ今このテーマについて話す必要がありますでしょうか。この1年、日本企業の株式に対する外国人投資家の関心が急激に上昇しています。世界的に有名な投資家、特にウォーレン・バフェット氏は、日本企業の長期的な価値を肯定的に評価しています。この上、株主が日本企業の取締役会に対してより大きな権限を持つようになり、欧米のシステムに近づくことが期待されています。他方、皮肉なことに、アメリカの有力の CEO の集まりであるビジネスラウンテーブルは、アメリカが2019年にアメリカが 株主中心の資本主義からは離れる必要性があるということを発表しました。これはかなり前からステークホルダー中心資本主義のと言われてきた日本企業との中間点が最善である可能性を示唆しています。以上から明らかなことお互いの国のビジネスのやり方から学べることが常にあるという大前提の行動すべき ということです。私たちは日本企業がどのように事業を展開しているのか、具体的な事例に注目しなければなりません。言い換えれば、誇張されたメディアに振り回されていけないという言葉です。日本の人々にとっても、日本のビジネスに関する否定的な報道を内面化して、その肯定的な側面に誇りを持つことに躊躇してしまうかもしれません。しかし、総合理解を深めるためには、日本人は自分たちの優れた点に誇りを持ってください。そうすれば、積極的な意見交換の好循環が生まれると信じています。ご清聴ありがとうございます。バーディーさん、ありがとうございました。日本語はどのぐらい勉強されていらっしゃいますか？それは多分8年間ぐらいだと思います。ちょっとよく覚えていませんが、8年間ですね。はい。このスピーチコンテストに挑戦しようと思った理由は何ですか？それは面白い理由があります。実は去年のコンテストの、お手伝いとしてジェトロで働いていましたから、お手伝いとして昨年のコンテストをの管理に貢献できました。じゃあその時に次回は自分が出るぞと思ったんですか？そう、その時にジョン先生が今年は出ますかって言われて、ちょっとジェットローとして出るのが、難しいと思いますから、必ず来年は挑戦してみたいですっていう。はい。先ほどね、日本人はもっと誇りを持ったらいいんじゃないかってお話もあったんですけれども、バービーさんにとって日本人の好きなところと苦手なところ教えてください。最初は苦手の分を話します。個人的には僕はすごい 何でも直接に、いや、思うことが直接に言いたいような性格がありますから、日本に1年間留学していた時に、この日本人は本当に
言ってることを思ってるのかな というようなあの気持ちになって、その、まあ、いつなんか僕の想あの私の想像か本当かちょっと分かりませんっていうような意味があの思いがありました。あので好きな分は、まあ、あの礼儀が大事にしていることです。あの多分それがイギリス人と日本人の共通点だと思います。あの、まあ、何の思いがあってもあの丁寧に話すのが大事だということは、あの、まあ、その平和に活動できるようなあの環境になると思いますから、それはあのその日本人の礼儀がの正しさが好きです。ありがとうございます。じゃあ続いてちょっとあのスピーチの内容についてもう少し突っ込んで聞きたいなと思うんですけれども、あのどうしても私も海外にいるとあの年々日本のプレゼンス、日本のこうあの世界における存在感っていうのが低下しているなっていうふうに感じるんですね。でその日本の企業をこうあの誇りに思ってこう日本から学ぶことっていうのがあるというふうに言われたんですが、実際やっぱり日本式のやり方、日本式のビジネスじゃない方が世界の中ではやはりこう成長していけるんじゃないかなって思うんですが、いかがですか？まあ、それは多分あ、まあ、スピーチの中に言った通りにその経済指標のことですね。あの、まあ、経済が良くなる、あの、なんて言えばいいですか、あの、貢献するファクターは多くあって、まあ、この時期は日本の会社が、まあ、そんなに成長してないという意見もありますが、あの、マクロのレベルに考えてみれば、この、まあ、20年間の、まあ、日本がそんなに成長してないような時期が、ビッグピッチャーから見るとそんなに長くはないと思います。あのそれは全然日本式ビジネスのやり方などは悪いという意味ではないと思います。あのいろいろ、まあ、他国が何のような経済的な動きがあるということも影響するしますから、で、まああのなんて言えばです、あ、国内でも、まあ、いろいろ社会的な問題があって、例えば、まあ、少子化で、それも影響ありますから、 そのような影響されてもそれはあんまりあの働き方などに関係ないでしょうかと思っていますから、そう働き方に関係ない、まあ、いろいろ働き方に関係ないようなことがあっても それがあっても影響、ビジネスに影響する、経済に影響することですね。例えば少子化は、まあ、あの雇用に影響するんですけど、あんまりその働き方 自体にあの関係ないと思いますから、まあ、いろいろ影響 のことがあります。わ、はい、かりました。じゃあこれで終わります。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。続きまして、ミス・ジャクリン・マキン。Please come to the stage. The topic of the talk is achieving gender equity. Equality, sorry. Thank you. It's equity, quite a close concept. そうですね。
日本は男女平等の問題を解決したらどうなりますか？想像できますか？日本は世界第3位の経済大国ですが、今年の世界経済フォーラムのジェンダーギャップ報告書によると、146カ国の中で125位です。マッケンジーの調査によれば、ジェンダー平等は経済を活性化し、企業の収益税21% 向上させることができると示しています。だから日本の政治も外国の投資者も女性リーダーの人数を増えるように大企業に圧力をかけています。2、3年前から女性リーダーの人数は少し増えてきますけど、最近昇進した女性のリーダーと相談したら、男性社会で女性リーダーになると困りますと彼女が言いました。男女平等の収益性は、そう、それは本当の、そうなる理由はその会社はまだまだ分かっていません。しかしイギリスにも女性リーダーシップの問題があります。最近出版された本 Revolting Women という本によると、一人の女性がリーダーになると二人の女性は会社を辞めてします。これでイギリスに住んでる自営業者の私はどうしてこういう問題について言いたいことがあると皆さんは思っているかもしれません。私は催眠療法士としてクライアントの本当の自分を引き出すことをしています。みんなは生まれてきた理由があると信じています。しかし多くのクライアントは不平等に直面しています。例えば LGBTQ の方と自閉症の方と ADHD の方は周りの人と違って認めていない時が多くてつらいです。だからですけど、自分、本当の自分を引き出すと力と世界を良くする才能が出てきます。だから日本の女性リーダーも本当の自分を引き出せば、もっといい社会と会社と世界を作っていけると信じています。すべての平等問題では、パワーを持っているマジョリティとパワーを持っていないマイノリティがいます。マジョリティは自分の意見や経験や考え方は当たり前と思いがちですけど、マイノリティの意見や経験や考え方に好奇心とエンパシーは足りません。だからマイノリティは一生懸命自分のアイデアや見方を認められてもらえるように頑張らなければなりません。精神的に辛くて疲れます。日本の平等問題でマジョリティの男性リーダーは育児と家庭の責任はほとんどありませんので、自分の働き方は当たり前と思いがちです。
しかしながら女性はまだまだキャリアか出産かどちらか選べなければなりません。働きたい母親は大きなプレッシャーに直面しています。保育園も足りないし、男性に当たり前の残業は家族に悪い影響を与えます。女性リーダーはワークライフバランスを目指して注意深くリーダーシップのことを考えています。イギリスの辞めてしまう女性リーダーは幸せにワークライフバランスを取れて自営業者になっているそうです。経済的なプラスの理由は女性リーダーが利益やゴールより人間の方を大切にしています、しているからです。日本の女性リーダーは新しい社会を作っているけど、地図や決まっている方法はありませんので難しいです。 Facebook などで彼女たちはお互いにサポートしています。今昇進している女性は使命を追いかけていると私が信じています。きっと女性リーダーは本当の自分を引き出せば、その前言ったように力と世界を良くする才能も出てくるでしょう。だからこれからの女性リーダーをもっともっとサポートしていきたいと思います。私のアイディアは本を書くことです。日本とイギリスの女性リーダーに聞いて相談したりアンケートをしたりして、彼女たちのチャレンジやアドバイスを集めて本の中でシェアしたいと思います。もちろん自分を本当の自分を引き出せる活動も本の中に書きたいと思います。おととし私はヨーロッパとアメリカとオーストラリアの自営業者の女性たちと本を書きました。みんなで協力してアマゾンベストセラーになりました。アマゾン評価は 4.5 点です。私たちは実際に体験してきたことを書いて、読者がパワーと希望とインスピレーションを受け取れたそうです。きっと日本とイギリスの女性リーダーは協力すれば一緒に平等と多様性の共通ビジョンを現実にしていけると信じています。で、そのおかげで経済を活性化をすることもでき、企業の収益性を向上することはできると思います。男女平等の問題を乗り越えた日本は世界一位の幸せ大国になったらどうでしょうか。聞いていただいてありがとうございます。ジャクリーンさん、ありがとうございました。日本に住んでたことはありますか。はい、はい、あります。じゃあ日本に住んでる時、女性という外見から損したことありますか。損したことってどういう意味ですか。差別されたとか、女性だからという理由で何かマイナスなことがあったりしましたか。実は日本に住んでた時はたくさんの強い女性
と働きました。友達も強くて、日本に住んでた時はなかなか男女平等の問題は気づきませんでした。特にどの辺で日本の体験の中で不平等っていうふうに感じましたか？特に、ジェットプログラムで日本に行ったから、やっぱり学校で校長先生、女性の校長先生はいませんでした。7つの学校で働いたのに、全ての校長先生と副校長先生は男性でした。それを見られて不平等だなって感じられたんですか？ちょっともう一度お願いします。校長先生、7校の校長先生と副校長先生が男性だけだった、うん、女性が誰もいなかった。そう、リーダーのところで、そう、はい、分かりました。日本が男女平等ということになったら、ジャクリーンさんは日本人として生まれたいと思いますか？そうですね、日本が大好きですけど、日本は特に男女平等の問題が厳しいと思うけど、どこもそうですね。ほとんどの国は男女平等まだできていませんね。ありがとうございました。ありがとうございます。今同じような質問で申し訳ないんですけれども、その男女平等を男女が平等じゃないなって感じたところは、その学校の中以外社会生活でも何か感じたことありますか？何か私女性だから差別受けてるって実体験として感じられたっていうのはありますか？多分日本に住んでた時、そう、2000年から2009年まで、で、20代30代だったから、だから男女平等次第はあんまり気づいていませんでした。だからイギリスに帰って、例えば自分の会社を、自分のビジネスを始めて、どのぐらい女性は抑えてるって気がつきました。具体的にはどういう点ですか？抑えてる、こう抑制してるっていうことですか？例えば、なんか女性、自分の頭の中でも自分を抑えてしまう。なんか例えば男性は自営業者になるともっと自信がある、女性はもともと自信がなくて、なんか自分に、例えばその頭の中の声は自分に悪いことたくさん言ってる、インポスターシンドロームとかは女性の方に多いです。それはやっぱり性別の違いで現れてくるものなんですか？ほとんどそうだと思います。はい、その男女平等を乗り越えるっておっしゃってましたけど、これなかなか平等って難しいと思うんですね。で、理想的な形としてはどういうのが男女平等というふうに言えると思いますか？そうですね、平等の問題は多様性の問題だから、男女だけではなくて、みんな一人一人自分らしく生きているっていうのは本当の平等ですだと私が思います。なるほど、分かりました。じゃあこれで終わります。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。
はい、続きまして、ミス・ウィエット・トング・スウェン。Please come to the stage. Presentation の title は Being a Bilingual Speaker in Japanese Companies in the UK です。皆さん、こんにちは。サリーと申します。本日はイギリスの日系企業でのバイリンガル入社についてお話しします。まずは自己紹介させていただきます。私は香港出身で、香港にある日系企業でジャパニーススピーキングクラッチ、日本語が話せる事務員として4年間働きました。イギリスに来てからも日系企業で働いています。スピーチのテーマを考えているとき、最初に浮かんだのが日本語でした。日本語が話せる事務員とはどのような存在なのでしょうか。香港で面接するとき、私は日本と現地社員の間にある橋になりたいと答えました。少しベタな答えですね。5年過ぎて今もう一度同じ質問が受けているなら、今度私は日本と現地社員の間にある間接と答えるんでしょう。バイリンガル入社は日本語と現地の言語ができますので、両方サポートしつながることができます。私を例にして、日本人上司とローカルのスタッフの間のコミュニケーション、朝礼、会議の通訳、本社とのメールのやり取り、レポートの翻訳もよく依頼されました。また本社と直接コミュニケーションができますので、海外会議や国際プロジェクトに参加し、重要な役割に依頼され、自分の能力をアピールする機会が増えます。さらに情報の原文が理解できますので、ロストイントランスレーションがなくなり、上司や本社の意向が理解しやすくと思います。それではバイリンガルでデメリットがないのでしょうか。もちろんあります。文章翻訳や会議通訳により作業負荷が増えるほか、人間関係においてもストレスに なります。関節が長時間の摩擦によりすり減るように、バイリンガルも両方のコミュニケーションの間にあるハサミになり、衝突の原因になってしまいます。これが私の同僚の実際に起きた出来事です。彼が所属する部門は英語がわかる日本人総経理と会議が行いました。バイリンガルであるのがその部署のマネージャーのみでしたので、会議はもちろん英語で行いました。しかし会議の途中、そのマネージャーが突然日本語に切り替えて報告し始めました。他の出席者は日本語ができませんので英語で報告するようお願いしましたが、そのマネージャーは後で説明するからと断りました。結果その会議は彼の独占状になり、ただの時間の無駄だと私の同僚が言いました。これは極端な例と思いますが、不適切なタイミングで日本語を使うと人間関係が悪化する可能性があることを示していると私は思います。でも逆に適切なタイミングはいつなのでしょうか。私は仲がいいローカルの同僚から、私の名前を聞こえ出そう、また私の悪口を言ってるなとか、彼らが何を言ってるのかスパイしてくれとか冗談よく言われることがあります。ほとんどの人は本気ではありません。ただ自分が理解できてない 会話に好奇心や不安を感じているだけなのです。でもそれも会話の内容が不明確の場合、人々はついネガティブな想像を走ることを示していると思います。しかしなら全ての会話をローカルの言語にするべきなのですか。ローカルの人はこれは仕事なのか、それともただの世間話なのか区別できないですから。これもバイリンガル入社だけが感じるストレスであると私は思います。そこまで聞いて、バイリンガル入社で結構複雑な立ち位置ではありませんが、そもそも日本語ができなくても仕事ができるならそれでいいんじゃないですか。確かにそうですね。でもバイリンガルって明らかにメリットがあると思います。それは日系企業のビジネス文化と関連していると思います。日系企業は海外市場に進出するとき、本社から1から2名の社員を現地に派遣し、ローカルメンバーを採用するのが一般的な戦略です。よって海外拠点のトップマネジメントは大半日本人か、もしくは日本語ができるローカルです。
バイリンガルでなければトップマネジメントと直接コミュニケーションを取ることさえできなくなり、出世の条件と言っても過言ではないでしょう。私が働いていた香港の日系企業を例にして、総経理はもちろん4名の部長のうち2名が日本人で、残りの2名はローカルですが、ネイティブレベルの日本語ができます。部長以下の課長たちも例外なく日本語ができます。また日系企業は、多くの日系企業の共通語は国際需要の英語ではなく日本語を採用しています。本社との会議はもちろん、共通書類レポートはまず日本語で作成し、ローカルな言語に翻訳されます。ということは、翻訳がなければ情報入手が困難です。翻訳があっても時間が結構かかります。私の経験ですが、本社から資料をいただき翻訳し、現地社員に共有するまでよく10日間かかります。情報収集だけではなく、バイリンガル入社だけができる仕事もあります。会議資料は主に日本語で作成するため、日本バイリンガルメンバーに作成を任せるのが一番効率的です。また日常の業務も翻訳がなければ時間短縮ができます。私が働いていた部署は、本社から支給注文を受ける業務があります。短時間内で要求を理解し対応返信しなければならないため、担当者はいつもバイリンガルのメンバーでした。それではまた疑問ができましたね。イギリスの日系企業で働くバイリンガル勇者はあまりいません。それはなぜでしょう？原因は2つだと思います。1つ目は、英語と日本語は全く体系が異なる言語であります。文字、文法、発音を学ぶにはとても困難です。英語と共通点が多いイタリア語やフランス語の方が圧倒的に人気があります。2つ目、そして一番の原因と思うのは、イギリスが他の言語を学ぶ文化がないからです。英語は世界で最も広く使われている言語であり、いわば国際言語であります。イギリス人は生活、仕事、旅行において英語だけで十分です。なぜなら相手は必ず英語ができますから。その結果、外国語を学ぶ必要性を感じないし、提供さえあります。ブリティッシュカウンセルの記事によると、バイリンガル勇者はイギリスの人口の約3分の1のみ、第二言語を学ばなかったことを後悔しているのがその残りの4分の1だけです。これを私が生まれた香港と比べてみましょう。香港の主な言語は広東語です。香港政府の調査により、バイリンガル勇者は香港人口の 50% 以上で、地元系の仕事をしている人の 80% は英語ができ、日常的に英語を使っているのがその 45% です。皆さんが覚えていますでしょうか。私は自己紹介をするとき、役職名はジャパニーススピーキングクラッチと申し上げました。それは皆さんが理解できますよう、わざわざ英語に翻訳したではなく、その契約が最初から英語で書かれていました。このような文化がありましたからこそ、言語のメリットを理解し学習欲が出ると私はそう思っています。学校を学ぶことはとても困難と思います。仕事のためならなおさら。しかし、こう考えてみてはいかがでしょう。外国語を習うことは自分ではなく、すいません、会社のためではなく自分のためです。言語はツールです。うまく使えば成功への近道、選択肢が増え世界が広がると思います。どんな理由であっても、新しいスキルを身につけることは決して悪いことではないと思います。皆さんもこれきっかけに自分をアップグレードするのがいかがでしょう。以上、ご清聴ありがとうございました。ヒットンさん、ありがとうございました。スピーチコンテストに挑戦しようと思った理由は何ですか？そうですね、それは自分にとってはいい経験に思いますし、もともとは日系企業で働いていますので、そのスピーチのテーマととても合うなんですから、自分が言いたいことをスピーチにして参加するのを挑戦したかったのです。挑戦した結果、今のご気分はどうですか？すっきりです。日本語は何年ぐらい
勉強されたんですか？あ、そうですね。その、香港での短期改革で2年まだ2件合衆しました。その後は2年大学で日本文化研究というメジャーを習いました。日本語は難しいと思いますか？あ、そのすいません、日本語ですか？はい、日本語は香港出身なんですから、もともとは中国語ができて、だから漢字が一緒、共通点が多いなんですから、の文字はそんなに難しいなんですけれど、文法的にはちょっと難しいと思います。はい、今回のスピーチコンテストで何に一番気をつけて発表しようと思いましたか？はいはい、そうですね、ここに来る前にはその皆さんが全員なんかビジネスと関連していると思いますので、自分はただ日本の会社で5年しかとても短い間働きましたので、やっぱり言ってることが事実なのか、本当に日系企業の実態を反映しているかを気をつけてリサーチをしました。ありがとうございました。ありがとうございます。日本の、まあ、企業はその会議の時とかも資料も日本語であったりというふうなことが多いので、はい、まあ、お仕事たくさんあるかと思うんですけれども日本の企業がこれからもっともっとこう世界に進出していく上で、もっと日本の企業も実はその英語を使えなきゃいけないんじゃないかとか、資料も会議も先ほどもなんか日本語に突然マネージャーが変えられたって言ってたんですけど、うん、本当はもっと通訳通さずとかじゃなくて、もっと全て英語にすべきっていうふうに思われますか？うん、私はそれをメリットとデメリットがあるだと思います。もともとは日本会社なんですから、その自分の文化が持ってるだと思います。日本語を通して見える文化もありますし、でもおっしゃる通り世界に進めるには英語が最も使われている言語なんですから、それをがもっと使えばもっとなんか 広く日本の企業が多くできるかとも思いますから、それはメリットとデメリットもあるだと思いますね。はい、最近その通訳とか翻訳という部分では、はい、AI が目覚ましくこう発展してきてるっていうのがあって、ね、はい、なんか私たちもなんかツールとしては使うんですけれども、うん、さっきその英語はツール、言語はツールであると、うん、はい、でそれは私もすごく納得いきますし、スキルを身につけるのはすごく大事と思うんですけれども、うん、そういった自分たちがせっかくつけたスキルを脅かすような新しいその機械が出てくる AI が出てくるっていう、うん、そういう状況に不安とかなんか感じますか？将来的に AI がもっと進化すれば本当に仕事がなくなる かもしれませんですけれど、いまだに AI は翻訳のツールだと思います。どうすればいいんでしょう。なんか私たち翻訳も AI を使っています。 AI を翻訳された文章を見直すのが私たちの仕事なんですから、逆に AI が私たちの助けていると思います。だから将来はもっと本当に進化して本当に人がいらなくなるならちょっと怖いですね。でも未だには AI は あって助かると思っています。なるほど。私もAI に取って代わられたら困るなと思いながら怖いですけど、お互い頑張りましょう。はい、これで終わります。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。では最後にミス・アンナ・パパイ・ヴォンデルヴィッシュ、どうぞステージへお越しください。 The title is Foreigner, Young and Mother.現在の日本は外国人女性にとって働きやすい国だと思っております。
ここ30年間、日本は大きな変化を遂げていると感じております。約35年前、父親の仕事の関係で初めて日本に訪れた私は、その変化とともに、成長してきていると言えます。本日のスピーチでは、外国人女性の目線から、なぜ日本が働きやすいかということを3つの理由を、説明させてあげたいと思います。それではまず1つ目の理由から申し上げますと、外国人の存在が自然になったということだと言えます。30年前の日本、しかも大都市以外の田舎では外国人はめったにいませんでした。4歳の頃、つくば市の街中を家族と一緒に歩いて行った時、周りからの視線はよく記憶に残っています。金髪の女の子を見たこともないような方が多く、じーっと眺められました。そうですね、祖母も何度も日本に遊びに来てくださったんですけれど、その祖母に何回も子どもの頃についてよく聞かされたストーリーがあります。祖母が遊びに来てくれた時に、一緒に茨城県から東京都に遊びに行きました。でその時電車に乗って行ったのですが、同じ電車の車両に乗っていた10歳程度の男の子のグループが、実はたまたま手に持っていた花束を、その時4歳ぐらい5歳ぐらいの私になんとプレゼントしてくれたのです。おそらく外国人の女の子見たこともなかったのでしょうね。しかし30年経った今では、その光景が大いに変わっていると思います。むしろ、渋谷の交差点や竹下通りなどを見てみると、外国人の方が多いんじゃないんでしょうかね。そういう中で、もう日本の方も外国人の存在に慣れてきているのだと私は感じております。それがどういうふうに女性の働きやすさにつながっているかといいますと、やはり外国人に見慣れている日本の方は、ビジネスの世界でももちろん日本語で会話ができると分かれば、焦らずに自然に向き合ってくれるという変化が起きているのです。それでは2番目の理由を申し上げますが、それは女性と家庭の結びつきが少し緩くなってきているということだと思います。また子どもの頃の記憶から申し上げますと、30年前の平日の公園には子どもたちのパパらしき男性っていうのは一切見かけませんでした。家庭育児といえば主婦、主婦といえば家庭育児とつながっていたのでしょうね。今にでも漢字言葉を見てみますと、女性がやるべき仕事だというふうに反映されていますよね。しかし30年経ってまた公園を見てみますと、全く違う光景が見られます。今度は平日の午前中でも、抱っこひも、おんぶひもに幼い子供を連れてくるようなイクメンが現れてきました。区のスポーツクラブに行っても、パパと親子体操に来るような子どもたちがだんだん現れてきました。それは男性でもフレックスで働けたり、育児休暇が取れたりと、仕事の社会が大いに変わっているというふうに思っています。男性でも家族と時間が一緒に過ごしたいということが、やっと認められてきているのではないかなと思います。そのため女性が働こうと思えば、もちろんふさわしいパートナーが見つかればの話ですが、働ける環境になってきているのです。ふさわしいパートナーが見つからなければ、ふさわしい保育園で妥協するしかないかもしれませんがね。ここで私と一緒に日本に移住し、家庭育児を一緒にしてくれた旦那に感謝言いたいと思います。おそらく今も控え室付近で子どもたちとかくれんぼをしている可能性が高いですが、それでは3つ目の理由に、
3つ目の理由を申し上げたいと思いますが、それは日本の文化、日本のビジネス文化、または日本語の知識が高く評価されるようになったということだと思います。2020年に初めてハンガリーの小さなコンサルティング会社の社長となった私の実感した事実があります。外国人、母親、そして若い女性と複数のハンディキャップを持っていた当時の私です。こんなに多くのハンディキャップを持って会社の社長になったら、きっと会社が倒産してしまうんじゃないかとすごく不安を抱いていました。そして最初の半年間、日本のお客様へのご挨拶に回った時も良い経験ばかりではありませんでした。お客様によっては、私と目を合わさず私の男性部下とだけ目を合わせて話してくださったお客様もいたり、前の社長がどうなったかしつこく聞いてくるようなお客様もいらっしゃいました。しかし半年程度経ってミーティングを重ねていくうちに、だんだん打ち解けてくれました。先ほどの目を合わせてくれなかったお客様も、週末家族連れで息子が大好きなうなぎを一緒に食べに行かないかって誘ってくださったり、いろいろ良い経験も出てきました。そこでちょっと理由を考えてみました。日本語は少しはわかる、それからお客様は神様だという日本のビジネス文化を尊敬し、日本の文化について少し詳しい、そして特定の分野での知識経験があり、日本人のするような細やかな仕事ぶりを見せることができれば、私のような外国人の母親でもビジネスの世界で受け入れてもらえるということが実感できました。大きな日本の大手のお客様であっても、我々の小さな10人余りのコンサルティング会社と契約してくださったり、年配の偉い方であっても私のことを助けてくださったり可愛がってくださったりと、いろいろ良い経験が出てきました。そのような理由もあって、日本の社会と仕事社会というのは、日本語が分かって日本のビジネス文化を尊敬するような外国人ママにとっては働きやすい国だと思っております。ですのでヨーロッパの女性の皆さん、じっくり日本語、日本ビジネス文化を勉強して、勇気を持って自国と日本との間の架け橋になってみませんか。以上です。ご清聴ありがとうございました。アンナさん、ありがとうございました。3歳の時に日本に行かれて、また日本に戻られたりとかしてるんですけど、トータルで何年くらい日本語の生活をされてるんですか。そうですね、私母国がハンガリーですけれども、母国に帰った時も日本語の生活をしていますので、そういう意味ではトータルで30年以上に上ります。日本でどれくらい時間を過ごしたかといいますと、全部数えます、11年程度でなんですけれども、そのうち6年間が子どもの頃で、それ以外の5年間ぐらいが大人、しかもコンサルティング会社の社員または社長としての5年間でした。ここまで日本語を話せるということで、やった、得したな、感動したなってことありますか。毎日やりますもう日本の皆様には本当に心から毎日生きていることを感謝してますし、本当に日本の皆様に、子どもの時から何度も何度も助けてくださった日本の皆様に感謝を申し上げたいと思いますけれど、やっぱり、毎日の、ビジネスで、日本の方と、接触しておりまして、その接触をしている時もやはり良い経験がたくさんあります。もう本当に一緒に会食に行く時ではあっても、
週末の一緒の、例えば、観光であってもたくさんの良い出来事があります。今回今年になって初めてとても感動した出来事が一つありますけれども、我々の小さなコンサルティング会社経由で、ハンガリーを、選んでいただいた日本の大手の製造会社がいらっしゃいまして、その製造会社にたまたま5年前に日本で初めて会った方がハンガリーに派遣されるようになりまして、私の方にメールをいただいて、週末私の祖母の、レシピを作ってあげたら、1週間後にそのレシピをまた作ってもらいました。もう祖母のレシピがそこまで広がるっていうのもすごく感動するところだと思います。ごめんなさい、長くなりましたけれども、感動がいっぱいありすぎて どこを説明すればよいか分かりません。ごめんなさい。ありがとうございました。はい、じゃあ続いての質問に移らせてもらいます。この30年間でやっぱり日本が目覚ましく変わったと、それも女性の進出も進んで、で男性も育児に積極的に参加するようになった、そういった目覚ましい変化っていうのは、まあ、私も肌で感じて、日本も言われているほど悪くないんじゃないかと思うこともあるんですね。で一方でその外国人の方にとって果たして本当に日本っていうのは暮らしやすいのか働きやすいのかっていうのを感じる部分もすごくあるんですね。この先日本人はやっぱり日本だけじゃなく海外から移民の方を受け入れていかないといけない現状っていうのがあると思うんですが、多くの問題が今指摘され、外国人に対して非常にこう門戸を閉ざすような考えもありますよね。そういった考えに対してはこうどういうふうに思われますか？実はそういった考えっていうのは我々の小さなコンサルティング会社の方にまでは入ってきていないというのが事実です。どちらかといいますと、外国人でも、自国の、拠点があるような会社で勤めている方と、日本に拠点があるような日本の企業で勤めている方と、多分実感している事実が違うと思うんですね。ですので海外の企業に勤めている外国人にとっては、日本は私が言う通りに、おそらく働きやすい国であるかもしれませんが、おそらく日系企業に勤めているような外国人にとってはより難しいんじゃないかなというふうに私は思うんですね。ただ私自身は日系企業には海外での日系企業にしか勤めた経験がないので、そこら辺はちょっと実感した事実がないんですけれども、おそらくその、受け入れてもらえるかどうかっていうのは、その企業内で受け入れてもらえるかっていうのは大きな不安だと、思うんじゃないのかなと思いますね、その他の外国人は。はい、それは日本側が、そうですね、日本 の, 企業にちゃんと受け入れてもらえるか、その日本の、企業 の, その文化に、本当に入れるのか、本当に同僚と一緒に仕事がちゃんとできるのか、同僚に、ちゃんと同じ平等な目で見てもらえるのかっていうのが大きな不安点ではないのかなと思います。ただこれは私の推定する事実ですので、ちょっとそこら辺はまだ体験したことがないですね。例えばですね、まあ、ヨーロッパのご出身ですけれども、これがなんか地域とか国籍によって日本がこう差別をしているっていうようなことを感じることはありますか？はい、まあ、残念ながらあります。それは日本の方が悪いということではないです。どちらかというと、私どちらかというと中央東ヨーロッパからなんですけれども、その東ヨーロッパ の, マーケティング不足と言えるところだと思うんですが、まあ、中央ヨーロッパはもちろん資金も不足していますし、それからその知名度が
そこまで上がってないっていうこともあるので、ハンガリーはどこって、質問から始めるとこ時が多いぐらいなんですね。まあ、もちろんハンガリーはヨーロッパっていうことを、知っていらっしゃる方も多いんですけれど、でもハンガリーの、名産物は何って聞くとやっぱりうーんってなってしまう方が多いと思うんですね。ですのでフランスとかスペインとか、より日本で知られている、よりマーケティングが上手にできるような国と比べると、東ヨーロッパはちょっと後ろになってしまいますね。なるほど。例えばその中東だと、 中東ミドルイーストだとか、あとそのアジアだとか、こうそういうところ、例えば宗教の異なるところであると、やはりまあ、もちろんヨーロッパも違うんですけれども、日本がそういうちょっと異なるものに対する恐怖心とか、こう排他的な国であるというふうに感じるようなことはありますか？まあ、そうですね、どちらかというと日本の皆様はそういう違った宗教とかは尊敬し、ちょっと後ろから見るっていうスタンスだと思うんですけれども、そういう、まあ、日本の皆様の尊敬があるので、そういう悪い思い悪い経験をしたことは全くないですけれども、やっぱりその理解してもらえてるかどうかっていう不安点は時々あったかなって思いますね。はい、違う宗教違う文化から来てますので、ちょっと考え方もやっぱり日本語ができても違うっていう点はありますね。そうですね、言語だけではね、なかなか難しい点はあるかもしれないですけどね。わかりました。ありがとうございます。これで終わります。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。これでファイナリストのプレゼンテーションを終了させたいと思います。そうで、審査員とインタロクターとタイムキーパーは控え室で診断してください。それでは早速ラッフルに移りたいと思います。あんまりにもレベル高すぎて、多分判断するはとても難しいと思います。